聞こう。皆さんこんにちは。안녕하세요。風花です。前回のトーク会の後にリスナーさんからインスタやツイッターで温かいメッセージをいただきまして本当にありがとうございました。今回2週間のお休みをいただきましてだいぶ体調も戻ってきてですね、歌のレコーディングができましたのでまた今週から番組を再開していきます。5月は週1回ずつの更新でですね、歌会、トーク会、歌会みたいな感じでお届けする予定でございます。今回は4月の最終週に紹介する予定だった曲、スーパージュニアのキュヒョンさんの効果門でという曲を紹介します。実は歌うまアイドルのね、企画の最終週はキュヒョンさんの予定だったんですね。この効果門でという曲は2014年に発表されたキュヒョンさんのソロデビューミニアルバムのタイトルトラックなんですが、実はこの曲の歌詞で歌われている季節は秋なんですよね。今春ですので本当は季節が合ってないんですけれども、なぜ今の時期にこの曲を持ってきたのかというとですね、トークの中で効果門の歴史にも少し触れておきたかったからなんですね。私はずっとこの曲が大好きでいつかカバーしたいなと思っていたんですけれども、曲のテーマになっている効果門における日韓の歴史を知ってからこの曲を日本人が無邪気に歌っていいのかなって悩んでた時期があってですね、今回はそんな話も交えながらお届けしたいと思います。まず効果門というのは韓国語ではカンファームンと発音しますが、京福宮の南にある門で朝鮮時代の宮城の正門なんですね。まさに韓国という国や民族を象徴するような美しい場所です。韓国旅行の定番の観光地の一つでもありますよね。私もこの間ゆかさんと一緒に行ってまいりました。私は高校から理系に進んでいるということもあって恥ずかしながら現代史をほとんど勉強せずに大人になっているんですね。一番の理由はやっぱり大学受験での配点が低かったからです。正直歴史を学ぶよりも数学や英語の勉強をした方が大学受験でずっと有利だったんで、あまり若い頃積極的に勉強しなかったんですよね。でも大人になってから韓国についてより深く知りたいと思って韓国の歴史の本を読んでみたんですよ。そしてその中で日本が1910年に植民地支配のために効果門の前に朝鮮総督府を建てたということを知って衝撃を受けました。正確には効果門を一旦解体して移動させて京福宮の中にこの朝鮮総督府の庁舎を建てたそうなんですね。私は日本の学校教育の中で朝鮮総督府を設置したという事実は習っていたんですけれども、どこにどのように建築したかという詳細までは知らなかったんですよね。で、これを実際日本では知らない人の方が多いくらいだと思います。ただ朝鮮総督府を設置したという事実だけを聞くのと、民族の象徴である効果門の前に朝鮮総督府を設置したって聞くのでは、これ全然解像度も印象も違いますよね。きっと日本と韓国の間にはこうした歴史認識における解像度の違いが随所にあるんだろうなっていうことを、この出来事から想像したんですよね。それで数年間悩んでたんですよ。日本人のルーツを持っているこの自分がいい歌だからっていう理由だけでカンファムン、効果門に関する歌を歌っていいのかなっていう葛藤がありました。こういった歴史とエンターテインメントは切り離して楽しみたいという意見もあります。実際このラジオでも全くこういった歴史の部分に触れずに、ただいい曲ですよとだけ言って紹介することも、全然できるんですよ。そういうシナリオにすればいいだけなんで。
でも結局自分がどうしたいかなと、何を伝えたいのかなって考えた時に、私は自分が抱いたこういった葛藤についてもお話ししたいなと思ったんですよね。ただこういった話題はですね、両国の関係が落ち着いている時の方が双方受け入れやすい面がありますよね。今は徐々に海外旅行が解禁されてきていて、日本人は韓国に行きたいし、韓国の方は日本にたくさん来てくれて、お互いが和やかな時期ですので、ちょっと季節は違うけど、よし今この話をしようと思ったわけなんです。こういった国際情勢っていうのは日韓に関わらず日々変化していますのでね、秋がどういった状況になっているかはわからないんですけれども、こういった和やかなねムードが続いてほしいとは思っております。そんなわけで前置きが長くなりましたが、キュヒョンさんもね歌がとっても上手な方なので、今回もキュヒョンさんの来歴や歌唱技術などを紹介していきます。キュヒョンさんは1988年生まれの35歳でいらっしゃいます。アイドルグループスーパージュニアのメンバーであり、ソロ歌手、ミュージカル俳優としても活躍されています。キュヒョンさんのボーカルの特徴は何と言っても柔らかさだと思いますね。天性のやさおボイスと思います。やさおっていうのは優しい男性のことですね。いわゆるミックスボイスといって、地声と裏声が混ざったような柔らかい響きで発声できる音域がとても広いという特徴があります。低い音から高い音まで響きの印象を変えることなく発声できるんですね。で、普通は低い音から急に高い音に移行するようなフレーズだと、高い声を出すときに声帯をギュッと締めてしまって高音の響きがきつくなりがちなんですけれども、キュヒョンさんはそういうことがないんですよ。非常に滑らかに低音から高音に自由に移行することができます。なのでキュヒョンさんが歌ってると簡単そうに聞こえるんですけれども、実際に歌ってみると聴いている印象よりはるかに難しいっていう曲が多いですね。キュヒョンさんは優しい歌声から韓国ではソン・シギョン学科の歌声とも呼ばれているそうです。キュヒョンさんはデビュー前からソン・シギョンさんのファンだったそうですね。そしてデビューが決まって初めてシギョンさんにお会いして挨拶に行くっていう時にですね、シギョンさんのマネージャーさんがシギョンさんに今日は綺麗な子が挨拶に来るよっていうことだけ伝えていたそうなんですよ。そしたらシギョンさんは女性アイドルが来るのかなって想像していて、で現れたのが男性アイドルのキュヒョンさんだったんで、がっかりしたっていうようなね逸話もあったりします。でもキュヒョンさんもとても綺麗なお顔をされてますよね。なのでこれマネージャーさんが嘘をついたっていうわけじゃなくて、たまたまねちょっと認識がずれたっていうことだと思います。現在もコンサートや YouTube での共演もあってですね、キュヒョンさんとシギョンさんは公私ともにとても仲が良い先輩後輩の関係のようですね。キュヒョンさんはデビュー翌年の2007年に大変な交通事故に遭って生死の境をさまようという経験をされております。これは日本でもニュースになったので、私もリアルタイムに覚えていますね。その時の記録を見ると肋骨骨折、そして血胸、骨盤骨折もあったということで、本当にねよく命が助かったと思います。高エネルギー外傷の中でも本当に最重症の部類なので、命を落としてもおかしくなかったというか、むしろ命を落としてしまう可能性の方が高いくらいだと思いますね。生きているだけでも大変な状況なのに、そこからステージに復帰されて現在も第一線で活躍されていて、本当にその精神力には感服しますね。大きな怪我や手術を経験した方はわかると思うんですが、体って病気や怪我が治っても全く元通りには治らないんですよ。言葉では完治という言い方をしますが、怪我や手術をする前の体に戻れるわけではなくて、
変わってしまった体とうまく付き合いながら鍛え直していくような必要があるので、きっとキュヒョンさんにも見た目からはわからない後遺症やしんどさを抱えていらっしゃると思うんですけれども、本当にハンデを感じさせない完璧なパフォーマンスを見せてくださって素晴らしいですよね。ぜひ体を大事にして長く活躍していただきたいと思っております。続いて今日歌う曲の話題に入っていきますね。この効果門でという曲は作詞作曲がケンジーさんという、このケンジーさんというお名前なんですけど女性の方なんですね。この方は SM エンターテインメントの専属のソングライターでいらっしゃって、 K-POP 界では非常に有名な方ですね。いわゆる SM サウンドと言われるアイドルのダンスミュージックの中核を担うようなソングライターのお一人なので、私はケンジーさんがこんなに情緒的なバラードも作曲されていることに驚きました。歌詞の内容は、別れを回想して2人で行った思い出の場所、効果門をぶらついているような内容です。では歌詞を紹介していきますね。まず A メロの部分です。넌 어땠는지? 君はどうだったのかな? 아직 여름이 남아. まだ夏が残って、왠지 난 조금 지쳤던 하루. なぜか僕は少し疲れていた一日。강화문 가로수 은행잎 물들 때. 効果門の街路樹のイチョウの葉が色づく頃、그제야 고개를 들었었나 봐. ようやく顔を上げたみたいだという A メロから始まります。そしてこの効果門の街路樹というのはどこの街路樹なのか問題というか、別に問題にしなくてもいいんですけれども、マニアはねすぐこういうのが気になっちゃうんですよ。どこの景色のことを歌ってるんだろうっていうね。で、現在効果門の目の前っていうのは広大な広場になっていますので、これは効果門のっていうよりかは京福宮の周囲の街路樹のことを言ってるのかなと思っていたんですが、このエリアでイチョウ並木が有名なスポットとして、徳須郡、徳樹宮の石垣通り、トルダムギルというんですけど、この石垣通りっていう場所があります。ドラマのロケ地とかにもなっているところですね。場所はこちらが市庁駅付近なので、効果門からは南側になるんですが、エリアとしてはここ近いんですよね。で、韓国語の先生曰く、この徳樹宮の石垣通りを恋人同士で歩くと別れてしまうっていうジンクスがあるそうなんですよ。もしかしたらこの歌詞にそういうニュアンスが込められているのかもしれないですね。では続いてサビの歌詞です。오늘 바보처럼. 今日もバカみたいに그 자리에 서 있는 거야. その場所に立っているんだ。비가 내리면. 雨が降ったら흠뻑 젖으며 비쇼누레니なって오지 않는 너를 기다려. 来ない君を待っている。나는 행복했어. 僕は幸せだった。그 손잡고 걷던 기억에. その手を握って歩いた思い出に또 뒤돌아봐. また振り返ってみる。네가 서 있을까봐. 君が立っているかと思ってという歌詞です。なんとも切ない歌詞ですよね。びしょ濡れになってという表現がより切なさを強調しますよね。ただ実際にはカンファムン効果門はねアーチになってるんで雨宿りできるスポットもあるんですけれども、そういうね無粋なことを言ってはいけませんよね。びしょ濡れになってという歌詞で心まで濡れてしまうような悲しさ寂しさが表現されております。では曲を聴いてみてください。キヒョンさんの効果門でをカバーしました。はい、いかがでしたでしょうか。今回のカラオケ音源はピアノ1本で作っております。キヒョンさんはね優しく歌っていらっしゃるんですけれども、かなり音程のアップダウンが激しくて安定感を持って歌うのが難しい曲でしたね。
特に B メロの部分は音域がもう1オクターブ半ぐらいあって、サビも高音域と中音域を行ったり来たりするようなメロディーラインなので、聴いている印象よりも歌ってみるとだいぶ難しかったです。まだ今回ね紹介した他にもソロ歌手として活躍されているアイドルの方はたくさんいらっしゃいますので、また若い方の歌も徐々にカバーしていけたらと思っております。個人的にはちょっとアイドルは疎い分野なので、ぜひリスナーさんでおすすめがあったら教えてください。今日 YouTube に歌ってみた動画が上がります。 YouTube の方は韓国語歌詞を動画内に表示しております。その他の外国語字幕は YouTube 字幕でお楽しみください。概要欄の質問箱からメッセージや質問、リクエストなどぜひ気軽に送ってください。日本語でも韓国語でも英語でも大丈夫です。 YouTube のコメント欄でも受け付けております。ではまた次の放送でお会いしましょう。さようなら。ちょっと長くなっちゃいました。